皆さんこんにちは、阿波の木更木です。今回は D1 ライツシリーズ日光大会の模様をお届けしたいと思います。前線名阪大会に引き続き今回も天気に翻弄される大会ウィークとなりました。皆さんいいねやチャンネル登録ぜひお忘れなくお願いいたします。最後までご覧ください。どうぞ。おはようございます。日光着いた。いきなりカッパです。ちょっと可愛いカッパ買ってみた設営します。あれクリノじゃない？違う、間違ってる。雨です。やまない。全然。日光さ、最後に雨走ったのさクレスタで、しかもクレスタまだ 1J だった時かも何年ぶりなんだろう。すごい久しぶりだな、雨。おはようございます。金曜日です。金曜日の朝。今は曇ってますけど路面は全然濡れてる。まだ今日も一日雨っぽいです。全然わかんないな、天気。もう降ってきちゃった、雨。車検です。やばい、ワイパー壊れたらやばいよ今日あ、いけた、よかった車検終わりました。下ろすよ、車。2位の練習走行行ってきます。雨、やっぱり雨ですが行ってきます
そうじゃん。ここら辺だよ。これだ。あ、これか。本当だ。なんでこんなとこがこれ溶接できないよ。あるの？おはようございます。土曜日の朝です。晴れたー、やっと晴れました。超いい天気。頑張ります。予選始まります。行ってくる。暑い。そして同じくまた苦しんでいるこの阿波の如月、そしたらこの180、まだまだこの180を乗り切れていないというところか。プレッシャーから比べるとだいぶ苦しんでいる様子ではありますが、さあどうだ、遠いか、ちょっとないみたいだな。そうなると抜ける、ここから返すのはどんそうぶらなってこになっちゃう。どんどん遅れになって戻るっていう、なっちゃいますね。はい、これはきつい。いやおはようございます。日曜日の朝です。今ブリーフィングが終わってこれから練習走行始まります。続いてくるのは阿波の如月180。昨日は新しいコース、いい走りができなかった。今日はいつもの勝手知ったるこのコース。さあこの180でずっと折り込む。さあ乗っけてくるか、ギリギリか、外したか、ギリ。さあ今度はちょっと角度がちょっと浅めだけどなんとか行き切った。今日のコースでは行き切れた。はい、まあ良かったんですか、ただところどころ足りない部分がやっぱ振り出しなんかは良くなってきて、はい昨日より良くなってるんですよ、はい、基本的にはスピード、振り、そうですね、全部ですよね、はい、角度と、はい、さあ阿波野です。阿波野如月1本目、まずまず今年からこの180、さあ阿波野180での2本目振り出し、ちょっとフェイント入力ミスった感じ、そうだね、今ドキッとした、そうだから抑えたから切れなかったんだ、振れなかった、振り切れなかった、はい、これは1本目がベストということになりそうです。